です。オッケー。はい、今ね、ペルーのリマのレストランにいるんだけど、ペルー、おととい来たばっかなんだけどね、ピルセンっていうビール飲んでます。いくつかペルーのビールがあるんだけど、これは1863年から製造されてるということで、1863年って幕末ですよね。でも日本だとビールなんて製造しなかったと思うんだけど、その時代からということで、ピルセン、初めて飲みます。メキシコにいる時はちょっとね、高所になったんで、なるべく酒は先書いてたんだけど、こういう感じで飲みます。飲みやすいですね。多分アルコールの度数もそんなに高くないと思うんで、そんなに酔わないですね。これ 630ml、 結構大きな瓶ですけど、なかなか飲みやすくて美味しいです。